ワールドカップ初出場。これにより日本中がサッカーの熱に包まれました。そしてその熱が熱くなればなるほど、指揮官は冷めた心での大事な決断が迫られました。そして6月、岡田さんが下した決断は、最初の22名の登録を今朝決めました。昼に選手に伝えました。外れるのは、市川、カズ、三浦カズ、それから北澤3選手です。まあどんな決断もね、我々の決する決断というのはどういう手だったら正しいというのは誰にも分かんないわけでね、それが大きな決断になればなるほどめちゃくちゃ怖いわけで、そういう時にいかに本当どん底の経験してて開き直ることができるかっていう、要するに禅でいう平常心、とらわれを全て捨てたような状態でできるかどうかってことなんですよ。そこに指針が入って、こうやったらこうとか、そういうのがあると絶対ダメなんだ。大体あの時はやっぱりコーチに聞いたけど、みんないろんな意見を言って、で、まあ、数外せって言ったのもいいし、外したら大変なことになりますって言ってるのもいたし、うん、分かったと、お前らの意見は聞いたと、で明日起きたら俺が決断すると、でその時はお前らに相談しないと、それでいいかと、みんないいと、俺に任せると、分かったということで、俺は酒が弱いからちょっと飲むとカクンと寝るんで寝れないってことないんだけど、さすがにあの日は4時ぐらいに目覚めたかな、もう。で朝方どうしようかなと思った時に、明日死ぬとしたらどういう決断するだろう、自分が指針がなく決断って言ったら何だろう、代表の監督してどうするべきなんだろう、子供の前出てお父さんは本当自分人間として自分の信じた決断をしたと言える決断って何だろうと、そうやってスーッと考えたら、スーッと頭がすっきりして、おのずとあの時点でのいろんなシミュレーションした中で出てくる回数が少なかった3人が出てきたと、ただそれだけの話。うん、非常に情の深い監督だけにね、うん、そのカズのワールドカップへの思いっていうのは断ち切るのは、うん、その思いを分かってる監督だけにその決断は大変だったですね。それが監督の仕事だもん。それができなかったらやめた方がいい、最初から。俺はカズのこと大好きだし、あいつの実績に関しても敬意を持ってたけど、残念だけどあの時は僕は日本代表の監督だった、ただそれだけだ。一切の指針を捨て、まさに心を鬼にしてチームのために決断をした岡田さん。1998年6月、日本サッカー史上初めてのワールドカップに臨みました。ただ僕はやれることをやったし、であの時の俺の一番気を使ったことっていうのは、まあ初めてワールドカップ出るわけで、でみんななんか知ったように言ってるけど、初めてワールドカップ出る国のマスコミで、初めてワールドカップ出る国の評論家で、自分だけは何回も出たようなこと言ってるけど一緒なんだと。でその中で僕が一番考えたのは、正直言ってアルゼンチン、クロアチア力は上だなと、向こうで、ジャマイカは十分うちに可能性があると。でただアルゼンチン、クロアチア確かに強いかもしれない、しかし俺は強いからつってなんかビビりながらやって、何もせずになんかワールドカップだからっておどおどして試合が終わったって、そういうのだけ嫌だと。だからこいつらにそういう過緊張とかそういうんじゃなくて、今持ってる力全て出させてやって、結果はしょうがないと、でも全て出させつことだけ、それが俺の仕事だという気持ちでいたよね。でそれはある程度はできたと思ってる。僕の中でやっぱり一番ショックだったのはやっぱりジャマイカだね。で勝てる相手だし、チャンスは日本の方がシュートはものすごく打ってたし、チャンスは山ほどあったし、まあ決めてればっていうのはもうサッカーの試合で言っちゃいけないことかもしれないけど、やっぱりあの試合を勝たせてやれなかったっていうのは自分の責任だったし、その前に1次リーグ突破っていう目標をあれだけ明確にしすぎたためにね、
突破ができないって決まった時にね、やっぱりみんなのモチベーション、俺のモチベーションがガクンと落ちてしまった。ジャマイカはアルゼンチンに5点ぐらい掘り込まれて、観客に拍手して帰り寄った2試合目ね、出場できない。どうしてああいう風にこいつらしてやれなかったんだろうと。あの時に日本人も初めて出るワールドカップだから一勝狙えますっていう感じで最後の試合やらせてやれば、こいつらの力出してたら、確かにチャンスに決めてるあれでも勝ってたかもしれないけど、もっといい試合できたんじゃないかという思いがすごいあったね、最後のジャマイカ戦は。あそこで例えば1次リーグ突破してたりしたら分かんなかった。ただ俺は数を切ったり希望を切ったり、またそれ以外たくさんの選手切ってきて、ワールドカップ行きたいっていう選手をね、いっぱい、あいつらの夢だわ。それを俺はチームが勝つためということで、俺の指針とかじゃなくてチームが勝つために切ると言ってきたわけだね。勝つためのメンバーで行くと。ところがそれでチームが勝たないのに責任取らなかったら、その今までたくさん切ってきたやつに示しがつかないわ、やっぱり。そしたら今度俺がまたどっかで監督やるときに、そういう非常って言われたりすごい難しい決断をする勇気がなくなる。自分に、自分はこうやって責任取る言ったからには、そうやってやってるからには自分も責任取るっていうスタンスでいないと結局選手はついてこない今後、だから俺はあの結果出なかった時点でもうやめると、それは当たり前だと。俺は勝つためということでこれだけのことをやりたいことをやってきたと、自分の思い通りの決断をしてきた。それで勝てないのに責任取らなかったら、それはおかしい。やっぱり今後俺は監督としてやっていく自信を失うしね、まあもうそれはもうはっきりしてた自分の中で。